ヒヨドリバナとは、菊花カの多年草。日本各地の林道の脇、草原や渓流沿いなどの日当たりの良い場所に自生する。ヒヨドリが泣く頃に開花することから、この和名になったとされる。高さは1から2メートルほどになる。葉は耐性し、短い傭兵を持つ。葉の両面には、まばらに縮れた毛があり、裏面には、先天がある。葉の形は、 卵状長楕円型で先が短く尖り、長さは10から18センチメートル、幅は3から8センチメートルになる。頭花はややまばらな棒状につき、少数の筒状花からなる。花器は8から10月頃である。双方は長さ5から6ミリメートルになる。白色の寒毛を持つ双花は長さ3ミリメートルになり、先天と毛がある。に似ているが、 フジバカマの葉は産列するのに対して本種は避けないので、区別できる。ヒヨドリバナは、無性生殖型と、有性生殖型があり、形態に変異が多い。ABC ヨネクラ工事、カジタタダシ。BG プランツワミョウ学名インデックス。2011年8月28日時点の、オリジナルよりアーカイブ。2013年12月28日閲覧。 ひよどり花言葉漢字ペディア。www.kanjipedia.jp 2021年4月14日閲覧。AAB さんに咲く花原色日本植物図鑑総本編愛。ありがとうございます。